パチンコゴジラ対エヴァンゲリオン。年末に出ると噂されていた P ゴジラ対エヴァンゲリオン G 細胞覚醒の詳細が判明してきました。次々から登場予定で1種2種混合機、導入台数は3万から5万台、へそ昇級は1玉、スペックはラッシュ突入率 50.5%、 ラッシュ継続率 81%、 初当たりは1050発、右打ちはオール1500発、ラッシュは暴走モード突入で3000発以上、申請モード突入で最大7500発獲得可能と噂されています。ショート ST という噂もあって、ロング ST のエヴァ明日への方向と差別化を図っているのかなと思ったりします。筐体もみんな大好きスマートハンドルのビッグインパクト枠になっているので快適に遊戯可能。さて、ゴジラ対エヴァンゲリオンは一体何なのということですが、これはですね、エヴァシリーズの監督だった庵野秀明さんが、シン・ゴジラの総監督を務めるにあたって、東宝公式でコラボレーションされた企画が、ゴジラ対エヴァンゲリオンのようで、10月17日に公開された PV によれば、街をぶっ壊して、突如姿を消したゴジラを人々は破壊神と恐れている中で、人が登場し、エヴァンゲリオンで戦っていると、いきなりゴジラも登場。さらに、エヴァとゴジラが戦っていると、宇宙怪獣にして、使徒の王、キングギドラも登場して、地球ははちゃめちゃ状態になるんですね。そして、三つどもえの戦いの中で、キングギドラ対ゴジラ&エヴァみたいになっていき、なぜかゴジラがエヴァに力を注入して、エヴァゴジラになるというね、敵だったベジータと悟空がフュージョンするぐらい胸熱展開になっている、ということですね。企画の中でメカゴジラの初号機と2号機バージョンがあって、もしかしたらこいつらも出てくるかもしれません。というわけで、ざっくりですが P ゴジラ対エヴァンゲリオンの解説でした。詳しい詳細が出たらまた動画をアップしていきたいと思います。またね。パチゴトリ。